あ、で、そっち側にもバス停ルーザーあるんですね。なるほどな。そっちからあれかな、その、越前鉄道の方とかに行く方法もあるのかな。あとは、ぼちぼち帰るか。一応帰ってく方向で行くか。3日も朝一から出かけるし。編集しないといけないデータもいっぱい残ってますからね。いやー、今日は何しに来たんだっけ。そうだ、ターミナルしに来てたんだ。すごいね。一駅のターミナルにこれだけ時間かけたか。今回、労力と。いやー、しんどいね。まあ、さすがにちょっと大型企画とするにはあれでしたからね。で、ここはロータリーなんですね。まあ、ぼちぼちと出ながら帰ってきましょう。なるほどなぁ。タクシー専用レーンも切ってありますけど、タクシー全然止まってねえじゃん。あの、一番書き入れ時と思える時間帯ですが、タクシーいなかったけど大丈夫かな。観光とかでこっちに来てタクシー移動を目論む方は事前に連絡した地元のタクシー会社さんに手配しておいた方がいいかもしれませんね。よし、現場検証終了。よし、帰るか。帰るか。まあ一応土産物も買ったし。はあ、あ、よーし、とりあえず大野インター乗るか。大野インターに乗るか。マジか、これで帰るのか。まあでも、買い出ししちゃってるからそうだよな。帰らないときねえな。よーし、なかなかしんどいね。どうやって帰ろうかな。どうやって帰ろうかな。さっきの山道越えてくか、どうするかですよね。燃料はまあ全然半分以上あるから切るし。一応寄付、15%寄付。岐阜って案内は出てる。でも大野インターから行った方がいいね。とりあえず大野インターに乗ってから考えよう。北陸自動車道経由で帰るかね。ありがとう。まあまあ重いなんだよな。関ヶ原まで行って関ヶ原から365号線だろ。あれは遠いね。おい、遠くまで来たな。そうか。え、それで関ヶ原インターか。で、関ヶ原からそっから365号線越えないといけねえんだ。え、めちゃくちゃ遠くまで来てんじゃん。俺何してんの。あれ、冷静に帰ろうと思ったら俺、大ごとに気がついたね。やーべーぞ。え、遠いねびっくりだね。やっちゃったね、これ。大野インターまで来るにね、行けるみたいだけど、大野インターから乗って本当にいいのかな。うん、俺もう心折れて高速を使うつもりでいるけど、どうしような。どうしようなぁ。どうしようかなぁ。でもね、もうこの時間だしね。もうこんな感じで、ね、満喫とかは全くない感じですからね。一応カラオケバンバンあるみたいですけどね。いつの間に作ってたんだ。ね。
福井市に行くっていう手はねえな、さすがにねえな。おお、このチリド。すごい暗いね。あ、そうか。スタッフ閉塞だから、あの、信号がねえんだ。はあ。さーて、帰りはどうすんだ。どんだけ喋んだよ、これ。ほぼほぼ遠くだぜ。本編一回だけだぜ、今回。どうすんだよ、これ。戦艦四号の市街、郊外の方に向かってますけど、わあ、すごいね。すごいことになっちゃったね。お昼前からフライトでかけたりしても相当ハードな日帰り旅行、日帰りにするのかな。ね、どうしようね。あ、でもね。案外疲れてないんですよね。やっぱ温泉効果が強いのか。うん。で、かき、さっきの笹の葉寿司とかも、日持ちはするみたいなんで、明日、明るいうちにね、食べてレポートを入れたいかなって気はしてるんで。この辺りで宿を取ってたらね、そこでね、宿のところでね、はい、入ってみてってやりするんですけど、でバトンって感じも、あんまりビジネスホテルとかも、あんまりないような感じでしたもんね。一応ね、ちょっと今回行ったら、あるにはあったみたいなんですけど、ただもう、空いてるところでも1万2000円とかなってたんで、で、ここから、この板、よし。乗るぜ、この板ね。よし。どうしようかな。さっきの無料区間、確かに優秀だったんだよな。で、お前、送るか。まあ、岐阜から抜けんくんの方のが圧倒的に早いんだよな。自然方面はまあ途中でギブアップしたらサーパイとかで休めるとはいえ、とはいえね、とはいえそうですからね。これこの大野からどこまで行けるのかな、無料区間。左折で自動車専用道路ね、はい、ここから自動車専用道路に入れます。入ります。